أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. હઝરત ઉમરનો ગેંક્યુ ગસ જોઈ તેતા કરે ગસંકાશતા ગઝવા ઓયો બી તતકાઈ ની સુઈ તેસ કોશી હનશમસ હઝરત ઉમર બિન ખત્તાબ વા બદર ઓહદ હોરીનો તતકાઈ ઓ ફુકુમે તે સુબેતેનો તતકાઈ ની સે યુગેનશતો ઈશો ની સંકાશતા સોનો કા કરેવા સમજમાના સરાયા સ્મરી એનસેની સંકાશી સોનો ઇકુત્સકાનો એનસેની કરેવા અમીર દેમો અરિમાશતા બદરનો તતકાઈની શુપત સુષ્તતોકી સહાબાતાચી ગા મોતે ઇતા રાકુદાનો કાઝુઆ નનજુત્તો દત્તાનો દે ઇત્તોનો રાકુદાઓ સાનિનો દાનસે નિવારી અતે મિન્નગા કોતાઈદે નોતેઈતા હઝરત અબુબકર હઝરત ઉમર તો હઝરત અબ્દુર રહમાન બિન ઓફવા ઉનાજી રાકુદાઓ કોતાઈદે નોતેઈતા સે યોગેનશા ગા બદરની મુકે તે શુપત સુષ્તા કોતોનો ગેંકીયુનુ યોરેબા સે યોગેનશા વા શિરિયા કરા કિતે ઇરુ અબુ સુફિયાનનો તાઈશો ઓ તોમેરુ તામેની મેદિનાઓ સત્તાતો નોબેતેઈમસ ઇસરામ ક્યોતોનો ખ્યારાબાંગા મેદિના કોગાઈનો સફરા નોતાની નો ચિકાકુ નોતાની દે અરુ ઝફરાન ની તો ચકુ ઇષ્તતોકી સે નરુ કરેવા કુરેશ ગા જીબુન નો તાઈશો ઓત્સકુ તામેની શુપત્સુ ઇષ્તતો યુકોતો શિત્તા સે યુગેનશા વા સહાબા કરનો સોદા ઓ મોતમે અરુ ગુંતાઈ ગા હિજોની હયાઈ પેસ દે મેક્કા ઓ સત્તા કોતો કરેરાની શિરાસેતા કોરે નિત્સુઈતે અનત તચિવ દો ઓ મોઈમસ્કા અનત તચિવ ગુંતાઈ યોરી બો એકી ખેરાબાન નો હો ઓ કોનો મુનો દેસ્કા તો કરેરાવા શિકારી તો કોતાયતા સુમારી અરુ ગ્રુપ વા વતસ્તાચી વતેકી નિતાઇશતે બો એકી ખ્યારાબાન નો હો ઓ કોનો મુ તો ઇત્તા બેત્સુનો દેન્સે સુન યોરેબા અરુ ગ્રુપ વા મોશી નાંજી ગા વતસ્તાચી ની સેન્સો નિત્સુઈતે ઇત્તા નારાબા વતસ્તાચી વા સોનો જુંબી યોશતા હાજુ દેસ્ગા વતસ્તાચી વા બો એકી ખ્યારાબાન ની મુકેતે દેકાકે તાનુંદા તો કોતાયતા મોષ્તોત્સુનો દેન્સે સુન યોરેબા કરેરાવા સેનારુ યોગેનશાયો નાંજીવા તાઈશોનો હોની ઇકુ બેકીદે તેકીઓ હનાસુ બેકીદા તો કોતાયતા સોકોદે સે યોગેનશાનો ખાઓઈરો કા કવત્તા હઝરત અબુ અયુબ વા કોનોજી કેંગા સુગીનો સેત્સુગા કેજી સારેતા ગેઈન ની મોનત્તા તો કતારીમસ સ્મરી કમા અખરાજા કા રબ્બુકા મિન બૈતિકા બિલ હક વા ઇન્ના ફરીકમ મિનલ મુમિનીન અલા કારિહૂન સુનાવાચી નાંજીનો શુગા શિનરીઓ મોત્તે નાંજીઓ ઓનોગા ઇએ યોરી ઇદે શિમેતાયોની શિંતો તાચીનો ઇચી દામવા સોરેઓ કિરાઉની મોકા કવારાજુ સોનોતોકી હઝરત અબુબકર ગતાચી અગતે હનાશી તોતેમો યોઈ હનાશી ઓશતા સોરેકારા હઝરત ઉમર ગતાચી અગતે હનાશી તોતેમો યોઈ હનાશીઓ શિતા સોરેકારા મિકદાદ ગતાચી અગતે મોશી અગેતા સેનારુ યોગેનશાયો નાંજીવા કામિની યોતે મેજીરારેતા હોકોની ઇત્તેકુદસાઈ વતાશતાચી ગા નાંજી તો ઈશો નીમસ કામિની ચિકત્તે ઇમસ ઇસરાયેલ જિંતાચી ગા મોઝેની કોતાયતાયોની વતસ્તાચીવા નાંજીની સોનોયોની કોતાયનાઈ દારો સુમારી ફઝહબ અંતવા રબ્બો કા ફકાતેલા ઇન્ના હાહોના કાયદૂન સુનાવાચી સ્તગતે નાંજી તો નાંજીનો કમીગા ઇત્તે તતકાય વરેરાવા કોકોની સ્વતે ઇરુનો દાત્તો ખરેવા ઇત્તા ઇના મુશિરો વતસ્તાચીવા ઇનોચીગા અરુકાગીરી નાંજી તો ઈશ્વની તતકાઉ દારો હઝરત ઇબ્ને અબ્બાસ વા કતારીમસ કરેરાગા હોરેઓ તોરાયતા તોકી સુમારી ઇસરામ ક્યો તોગા બદરનો તોકીની હોરેઓ તોરાયતા તોકી સે યોગેનશા વા હઝરત અબુબકર તો હઝરત ઉમરની તાજુનેતા કોરેરાનો શુજી નિત્સુઈતે અનાતાનો ઇકેમ વનાન દેસ્કા તો હઝરત અબુબકર વા મોશિયા ગેતા સે નારુ યોગેનશાયો
彼らは私たちのいとこにして親戚です。何時か彼らから身の代金を受け取るならば、それはこれらの不信者たちに対して私たちの力の源となると私は思います。そして、おそらくアッラーが彼らをイスラム教に導くかもしれないと聖預言者は仰せられた。アー・イブネ・カッタービよ、あなたの意見は何ですか？ハズラト・オマルは答えた。聖なる預言者よ。いえ、神に誓っています。私はアブバカルの意見と同意しない。それと逆に私の意見では、何時は彼らを斬首するために私たちに任せ、アキールを斬首するためにアリに任せ、そして、ハズラト・オマルの親戚であったああいう人を斬首するために私に任せるべきだ。なぜならば、彼らのすべては不信者たちの指導者、やかしらたちであるからだと、聖預言者はハズラト・アブバカルが言ったことを優先した。ハズラト・オマルは語ります。つまり、私が言ったことを優先しなかった。翌日、私が来たとき、聖預言者とハズラト・アブバカルが座って泣いていた。私は申し上げた。聖なる預言者よ、何時と何時の仲間を泣かせたのはどういうことですか？私に教えてください。もし私が泣かなければならないとしたら、私も泣きます。そうでなければ、あなた方二人が泣いているように、私は泣いている表情をします。聖預言者は答えた。私が泣いている理由は、あなたの仲間たちが彼らから身の代金を受け取るのを提案したことだと、私にとって彼らの懲罰は、あの木よりも近くになっています。聖預言者の近くに木があったのです。そして、神はこの説を掲示したのです。マーカーナレナビーインアンヤクーナラフアスラーハッタユスケナフィルアルズ。すなわち、地上で流血の戦いをなさざる限り、捕虜を捕らえることは預言者にはふさわしくない。そして、次の2節を置いてから、こう述べています。فَقُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا したがってあなたたちが得られた戦利品の中より合法にして清潔なものを食せよ。したがって神は彼らに戦利品を許したのです。これはサヒムスリムでの伝説です。このハディスの冒頭の言葉、つまり聖預言者とハズラト・アブバカルが泣いていたという言葉、そしてそれらの後の聖コランの言葉によって語られた主題は、この伝説を曖昧にし、物事を明確にしていません。とにかく、この伝説を正しいと考えて、歴史と伝記のほとんどの本で、解説者たちは、神がバダルの捕虜たちから身の代金を取り受けるという判決に怒りを示し、ハズラト・オマルの意見を好んだようだと述べたのです。ハズラト・オマルの生涯や伝記作家たちが、ハズラト・オマルの意見に基づいて掲示された聖コランの命令という課題の別の章を制作するとき、それらの一つとして、バダルの戦いの捕虜について、神がハズラト・オマルの意見を優先したということも記録されています。しかしこれははっきりしません。私が言ったように、これは明確ではなく、むしろ伝記作家や解説者たちはそれを誤解したようです。しかし、ハズラト・モスレヘ・マウドがこれについて語ったのは、これらの伝説の反論する彼の未発表の解説メモの一つです。そして、ハズラト・モスレヘ・マウドのこの説明は正しいようです。理由もなく、ハズラト・オマルの地位を高めるために、彼らはこの伝説を作ったか、それが誤解されたようです。とにかく、ハズラト・モスレヘ・マウドは、アンファール賞の後者の説の解釈において、こう述べます。イスラム以前、アラビアには習慣があり、そして彼が述べたように、残念ながら世界の一部の地域では、今でもこれが実践されているが、戦争や戦いがなくても、囚人を捕らえて、彼らを奴隷にしていたのです。当節は、この醜い習慣を廃止し、戦争状態や戦争後のみ、敵の人々を
捕虜にすることができるということを明確に命じています。戦争がない場合、誰も捕虜にすることは許されていません。当節はとても誤った解釈がなされています。バダルの戦いの際に、イスラム教徒がメッカ人の何人かを捕虜にしたとき、聖預言者は彼らについて何を決定すべきかということに関して、サハバと相談したと言われています。ハザット・ウマルは彼らが殺されるべきだという意見であり、ハザット・アブバカルは彼らが身代金で釈放されるべきだという意見でした。聖預言者はハザット・アブバカルの意見を受け入れた。そしてこれは、どの預言者も地上で血生臭い戦争をすることは許されずという内容を含むアンファール章の第68節です。とにかく、ハザット・モスレー・マウドはそれを説明しながら述べます。意見が取られたとき、ハザット・アブバカルは別の意見であり、ハザット・ウマルは別の意見であったが、聖預言者はハザット・アブバカルの意見を受け入れ、身代金を受け取って、捕虜たちを釈放した。しかし、盗説が掲示されたとき、それはまるで神が聖預言者の行為を好まなかったかのようでした。捕虜たちが殺されるべきであり、身代金を受け取るべきではなかった。それはタブリの解説書で述べてあります。ハズラト・モスレー・マウドは言います。しかし、この解釈は間違っています。まず第一に、その時代まで神は捕虜を身代金で釈放するべきではないというような、いかなる命令も下さなかったので、聖預言者が身代金を受け入れたのを非難することはできないのです。第二に、聖預言者は以前にナハラという場所で二人の人から身代金を取り、彼らを解放したが、神は彼のこの行為を否定しなかったのです。たった二節を置いて、神はイスラム教徒が戦利品から得たものを食べることを許可し、それは合法かつ正常なものであると語っています。神が聖預言者が身代金を取るのを好まなく、しかし、この方法で得られたお金を合法及び正常なものとみなすということは、誰もが想像さえできないことなのです。ですから、この解釈は間違っています。そして正しい解釈とは、この説では、通常の戦争があり、敵が大打撃によって敗北した場合にのみ、捕虜を捕らえることができるという一般的な規則が定められているということです。聖コランの解釈者たちの中で、アラマ・イマム・ラジと有名な伝記作家のアラマ・シブリ・ノマニも、ハズラト・モスレヘ・マウドが述べたものと同じ見解です。ハズラト・ミルザ・バシー・アマッシーはこう述べています。メディナについてから、聖預言者は、捕虜たちがどのように扱われるべきかについて相談した。アラビアでは、囚人を殺したり、永遠に奴隷にしたりするのが通例でした。しかし、これは聖預言者の性質にとって非常に不快でした。さらに、このことに関して神よりの戒律もまだ掲示されていなかったのです。ハズラト・アブバカルは、私の意見では、結局、これらの人々はすべて私たちの同胞であり、将来イスラムに命を捧げる者が、彼らの中から生まれることも不思議ではないので、彼らを身代金で解放するべきだと言いました。しかし、ハズラト・ウマルは、この意見に反対して、こう言った。宗教の事柄において、親族関係を考慮してはならず、これらの人々は自分の行動によって殺されることに値するので、私の意見では、彼らすべてを殺すべきです。むしろ、イスラム教徒が自分の手で親戚を殺すように命じられるべきだと。聖預言者は自分の自然な憐れみに従って、ハズラト・アブバカルの意見を優先し、殺害に反対することを決定し、身代金を支払った多神教徒たちを
কাইহসুরু ইয়নি মেজিতা সস্তে নচিহদ করে নিষ্টাগত্যে কামিয়রিন মেরেমো কেজি সারেতা হজরত খলিফাতুল মসিসানিম নবেতায়নি মিনশিরকিন নিচুইতে কামিন মেরে গা কেজি সারেতা তো কি কোনো হাদিস নিমতজুইতে সে ইয়গেনশা তো হজরত আবু বকর গা নাকু কত সে তো কা শিও তো সুরু নোয়া কিমিও না কত দেস তনি কাকু হজরত মির্জা বশির আহমদ শিবা নো বেমাস সরে জোরে নো ইস্তো নো জো কেও নি ও জিতে সেন দিরহাম কারা ইয়ন সেন দিরহাম মাদে নো মিনো শিরো কিংগা কিমেরারে সস্তে কোনো ইয়ন ইস্তে সুবেতে নো হরেও গা কাই হো সারে তানো দেস হজরত উমর নো মুসুমে নো হজরত হাফসা তো সে ইয়গেনশা নো কেকো নি সুইতে নো জুৎসু নি গরে বা হজরত হাফসা নো ওত্তো ওয়া বদর নো তাতাকাই নি সাংকাশি তাতাকাই কারা মদোত্ত তো কিনি বিও কিনি নাতে নাকুনারি নচিনি সে ইয়গেনশা গা হজরত হাফসা তো কেকোনশতা কোনো শোসাই ওয়া বুখারি দে কোনো ইয়নি নবে তিয়ারিমাস হজরত আবদুল্লাহ বিন উমর ওয়া কাতারিবাস হজরত হাফসা বিনতে উমর গা বদর নি সাংকাশতা সে ইয়গেনশা নো সাহাবা নো ইস্তোরি দে আরু খুনায়স বিন হাজাফা সাহমি নি ইয়তে মিবোজিন নি নত্ত তো কি হজরত উমর ওয়া জিবুঙ্গা হজরত উসমান বিন আফফান নি আই কারে নি হাফসা নি সুইতে কাতারি সোস্তে মশি আনাতা গা নজমু নারাবা হাফসা ও আনাতা তো কে কোন সাসেতে আগেরু তো ইত্তা কত কাতারি মাস হজরত উসমান ওয়া সরে ও কাঙ্গায়তে মিরু তো কোতায়তা হজরত উমর ওয়া ইমাস ইস্তাগতে ওয়াতাশিওয়া সুজিৎসু কাম মাত্তে ইতা আতো হজরত উসমান গা কো কোতায়তা সুমারি কোনো সুজিৎসু কাম ওয়াতাশি গা কাঙ্গায়তা নোয়া সাইকিং কে কোন সিনাই হো গা ওয়াতাশি নিতোতে তেকসেৎসু দে আরু তো ইউ কোতোদা তো হজরত উমর ওয়া কাতারিমাস সরে কারা ওয়াতাশি ওয়া হজরত আবু বকর নি আত্তে মশি আনাতা গা নজুমু নারাবা ওয়াতাশি ওয়া হাফসা বিনতে উমর ও আনাতা তো কে কোন সাসেতে আগেরু তো ইত্তা হজরত আবু বকর ওয়া দামাত্তে ইতে নানি মো ওয়াতাশি নি কোতায় না কত্তা হজরত উমর ওয়া ইমাস ওয়াতাশি ওয়া হজরত উসমান ইয়োরি মো কারে নো কোতো কি নিষ্তা সুমারি কারে মো স্তেস্তা তো ইউ কোতো ইয়োরি ও কু কাঞ্জিতা সরে কারা শিবারা কুস্তে সে ইয়োগেনশা গা হজরত হাফসা তো কে কোন সুরু মেসেজ ও কুরি সস্তে ওয়াতাশি ওয়া কানোজো ও কারে তো কে কোন সাসেতা নিকা গা হাপ্পিও সারে তা তো হজরত আবু বকর ওয়া ওয়াতাশি নি আই সোস্তে কো ইতা আনাতাওয়া হাফসা নি সুইতে তাজুনিতা তো কি ওয়াতাশি গা নানি মো কোতায় না কাত্তা কোত্তো ও ওসোরাকু আনাতাওয়া কিনিষ্টা ইয়ো দেসনে তো ওয়াতাশি ওয়া হাই ওয়াতাশি ওয়া সোরে ও কিনিষ্টা নুদা তো কোতায়তা সোকো দে কারে ওয়া ইতা জিসাই আনাতানি ইয়োতে তে আনসারে তা কোতো নি তাইস্তে ওয়াতাশি গা কোতায় না কাত্তা রিউ ওয়া সে ইয়োগেনশা গা হজরত হাফসা নি সুইতে হানাশি ও ইস্তানো ও সিত্তে ইতা তো ইউ কোতো দেয়ারি ওয়াতাশি ওয়া সে ইয়গেনশা নো কোনো হিমিৎসু ও আকাশু স্মরি দেওয়ানা কাত্তা তো ইউ কোতো দেস সোনাওয়াচি হজরত আবু বকর ওয়া সে ইয়গেনশা গা হজরত হাফসা তো কে কোন সুরু ইতো আর আবাসতা কোতো নিশ্চুইতে শিততে ইতা দেশকারা কারে ওয়া করে গা সে ইয়গেনশা নো হিমিৎসু দেয়ারি ওয়াতাশি ওয়া সরে ও আকাশু স্মরি দেওয়ানা কাত্তা তো ইত্তে ইমাস সস্তে মশি সে ইয়গেনশা গা সরে ও ইয়ামেতা নারাবা ওয়াতাশি ওয়াতাশকানি আনাতাকারা নো কোনো কেকো নোতে আন ও উকে ইরেতা হাজুদেস করে গা হজরত আবু বকর নো কোতায় দেশতা হজরত মির্জা বশির আহমদ শিমো সিরত খাতামুন নবিয়িন নো নাকাদে কোনো জিকেন নো শোসাই ও স্কুশি নবেতা নো দেশ কারে ওয়া কো কাতারিমাস হজরত উমর বিন খাত্তাব নিওয়া হাফসা তো ইউ নামায় নো মুসুমে গা ইতা কানোজো ওয়া বদর নো সাংকাশা দে আরু হিস্তোরি নো কে কেন না সাহাবিনো খুনায়স বিন হাজাফা তো কে কোনশতে ইতা বদরনো আতো মেদিনা নি মদত্তে কারা খুনায়স ওয়া বেও কিনি নারী কোনো বেও কি কারা কাই ফুকু সুরু কতো গা দেখি মাসেন দেশতা কারেন শিগো শিবারা কুস্তে হজরত উমর ওয়া হাফসা নো সাইকোন নি সুইতে সিম্পাই সুরু ইয়নি নাত্তা তোজি হাফসা বা হাতাচি ইজো দেশতা হজরত উমর ওয়া জিবুন নো সিজেন নো সবকুসা নি ইয়োত্তে মিজুকারা উসমান বিন আফফান নি আত্তে কো ইত্তা সুমারি ওয়াতাশি নো মুসুমে নো হাফসা ওয়া ইমায়া মিবোজিন নি নাত্তে ইরু নো দে আনাতাকে নজুমু নারাবা কানজো তো কে কোন সুরু কোতগা দেখি রুত শিকাশি হজরত উসমান ওয়া সরে ও সাকেতা সরে কারা হজরত উমর ওয়া হজরত আবু বকর নি সরে ও হানাশতাগা হজরত আবু বকর মো চিম্মো কুশি নানি মো কোতায় না কত্তা হজরত উমর ওয়া সরে নি হিজো নি কানাশি কুনারি
その悲しい状態で聖預言者のもとに行って、すべての話をした。彼は仰せられた、オマリオ、心配しないでください。神のおぼし召しがあったならば、ハフサはオスマンやアブバカルよりも良い夫を得られ、そしてオスマンはハフサよりも良い妻を得られるだろうと。彼がこれを言ったのは、彼がハフサと結婚し、そして自分の娘のウメカルスームをハズラト・オスマンと結婚されることを意図していたからです。そしてハズラト・アブバカルとハズラト・オマルの二人もそれを知っていたため、彼らはハズラト・オマルからの提案を避けたのです。それからしばらくして聖預言者は自分の娘のウメカルスームをハズラト・オスマンと結婚させた。そしてその後、彼自身がハズラト・ハフサのためにハズラト・オマルにメッセージを送った。ハズラト・オマルはこれ以上何を望んでいただろうか。彼はとても喜んでこの結婚の提案を受け入れ、そしてヒジラ歴3年シャバン月にハズラト・ハフサが聖預言者と結婚して預言者の家に入ってきた。この結婚が決まってからハズラト・アブバカルはハズラト・オマルにこう言った。あなたは私に対して何か不満を持っているかもしれないが、実際私は聖預言者の意図について知っていたが、彼の許可なしに彼の秘密を明かすことはできなかったのです。しかし彼がもしこの意図を持っていなかったならば、私はとても喜んでハフサと結婚したはずだと。ハフサの結婚における特別な利点の一つは、彼女がハズラト・オマルの娘であり、そして彼はハズラト・アブバカルを除いて全てのサハバの中で最高なものであると考えられ、聖預言者の近しい特別な人々の一人であったので、お互いの関係をさらに強化するため、かつ、ホナヤス・ビン・ホザファの早すぎる死によって、ハズラト・オマルとハフサに降りかかった衝撃を保証するために、聖預言者自身がハフサと結婚するのを適切と思ったということです。第二の一般的な利点は、聖預言者の妻の数が多くあれば多くほど、人類の半分であるが、いくつかの点で、より良い半分である女性たちの間で、教父や説教と教育の仕事がより広範に、より簡単に、そしてより効率的にできるということです。ハズラト・オマルを参照して、オハドの戦いについてこう述べてあります。つまり、オハドの戦いの際に、カリド・ビン・ワリードがイスラム教徒を攻撃したとき、イスラム教徒はこの突然の攻撃に対処できなかった。ハズラト・ミルザ・バシール・マッシーは、この詳細を次のように述べています。クレイシ軍は、ほぼ4方から取り囲み、連続した攻撃によって各瞬間抑制していた。それでもイスラム教徒はしばらくして回復したかもしれないが、クライシの勇敢な兵士のアブドゥッラビン・カメアが旗を上げていたイスラム教徒の指導者のムサッビン・ウメルを攻撃し、剣で彼の右腕を切り落としたことはさらなる不幸になった。モサブはすぐに他の手に旗を持ったが、彼は再び撃って彼のもう一方の手をも切り落とした。そこでモサブは自分の切断された両手を折りたたんで、落ちそうになったイスラムの旗を握り、それを胸にくっつけた。そこでイブネカメアは、彼に3回目の打撃を与え、そして今回はモサブが殉教して倒れた。旗はすぐに他のイスラム教徒によって握られたが、モサブの体型が聖預言者に似ていたので、イブネカメアは自分がモハマド、サラッラーホレイサラムを殺したと誤解した。または彼によるこのことは、単なるいたずらと欺瞞の企てである可能性もあります。とにかく、彼、つまりムサブが殉教されたとき、彼は自分がモハマド、サラッラーホレイサラムを殺したと騒ぎ始めた。このニュースでイスラム教徒は残った勇気も失われ、彼らの一致団結が完全に散らばった。多くのサハバは混乱して戦場を逃げ去った。当時、イスラム教徒は三つのグループに分けられていた。一つは、聖預言者の殉教のニュースを聞いて戦場を逃げたグループでした。このグループは最も小さかった。しかし、聖コランで述べられたように、当時の
toku betsu na jokyo to karera no shinkoshin to seijutsu sa o koryo shite, kami wa karera o yurushita no desu. Mo hitotsu no grupu wa nige nakatta hitobito deshita ga, sei yogensha no junkyo no niyusu o kiita ato, karera wa rakutan shi, ima de wa tatakau no wa yaku ni tatanai to kangaeta no de, senjou kara tettai shi, atama wo sagete suwatte ita. 3 番目のグループは絶えず戦っていた人々でした。彼らの一部は聖預言者の周りに集まり、ユニークな献身さの本質を示していた人々であり、そしてそのほとんどは戦場に散らばって戦っていた人々でした。これらの人々と第2のグループの人々は、聖預言者が生きているということを知る次第に、熱狂的に戦いながら彼の周りに集まっていたのです。とにかく、当時は非常に危険な戦いが繰り広げられ、イスラム教徒にとって深刻な苦痛と試練の時でした。そして先ほど語られたように、多くのサハバは聖預言者の殉教のニュースに落胆し、武器を投げ捨てて戦場を撤退したのです。それらの中にがっかりして脇に座っていたハズラト・オマルもいました。したがって、これらの人々がこのように戦場の脇に座っていた時に、アナス・ビン・ナザル・アンサリというサハビが来て、彼らを見ると、あなたたちはここで何をしているのかと尋ねた。彼らは聖預言者が殉教したので、今戦っても無駄だと答えた。アナスは言った。今こそ聖預言者が殉教したように死を得る時です。そしてまた、彼の後生きることの喜びもないだろうと。それから、サーッビン・モアーズが彼らの前に来た。そこで彼、つまりハズラト・アナスは言った。サーッよ、私は丘の方から天国の香りを感じているのだと。そしてこれを言ってから、アナスは敵の列に入り込み、そして戦いながら殉教した。そして戦いの後、彼が見られた時、彼の体には80以上の傷があり、誰もそれが誰の遺体であるかを認識できなかったようでした。最後に、彼の姉妹が彼の指を見て、彼を認識した。オハドの時、聖預言者が数人のサハバと一緒に山の谷に到着したところでしたが、不信者のあるグループが山の谷を攻撃した。彼らの中にハラッビン・ワリードも含まれていた。その時、聖預言者はこのように祈った。アラハマインナフーラーヤンバギーラハムアンヤルナ。すなわち神よ、これらの人が私たちに到達することができないようにと。したがって、ハズラト・オマル・ビン・カッタブは数人のモハジェリンと一緒に、これらの多神教徒たちを退治し、攻撃しながら彼らを追い払った。ハズラト・ミルザ・バシー・アマッチはこのように述べます。アブ・ソフィアンは何人かの仲間たちと一緒に、イスラム教徒が集まっていた峠に向かって進み、そしてその近くに立って大声でこう叫んだ。ムスリムたちよ、あなたたちの中にモハンマドはいますかと、聖預言者は誰も答えるべきではないと言ったので、すべてのサハバが黙っていた。それから彼はアブバカルとオマルについて尋ねたが、その時も聖なる彼の命令に従って誰も答えなかった。そこで彼は大声で誇らしげな口調でこう叫んだ。みんなが殺されたのだ。なぜならば、もし誰が生きていたならば、反応したはずであるからだ。その時、ハズラト・ウマルは我慢できず、彼は自発的にこう言った。ああ、神の敵よ。あなたは嘘をついています。私たちはみんな生きています。そして、神は私たちの手であなたを屈辱するでしょう。と、ハズラト・ウマルの声を認識したアブ・スフィアンは尋ねた。ウマルよ、真実を教えてください。モハンマドは生きていますかと、ハズラト・ウマルは答えた。はい、そうです。神のおかげで彼は生きていて、
あなたの言うことを聞いているのだと、アブソフィアンはある程度低い声でこう言った。それなら、イブネカメアは嘘をついたのだ。なぜならば、私はあなたの方が彼より真実だと思うからだと。それからアブソフィアンは大声で、オーロー・ホブルと叫んだ。すなわち、ホブルよ、あなたに讃えあれ。と、サハバは聖預言者の指示を考慮して、沈黙を守っていたが、自分の名前に対して沈黙を命じた聖預言者は、今、アッラーに対して偶像の名前が挙げられたとき、焦りながら言った。なぜあなたたちは答えないのですかと、サハバは申し上げた。聖なる預言者よ、何を答えるべきかと、彼はこう答えるように言った。つまり、アッラーホアラーはアジャル、すなわち、アッラーだけが偉大にして、至高に増します。アブソフィアンは言った。ラナウザワラウザラクン、すなわちウザは私たちと共にあり、あなたたちと共にウザはいないのだ。聖預言者はこう答えるようにサハバに言った。つまり、アラーモーラーナワラモーラーラクン、すなわちウザは何者なのか。私たちの援助者なるアラーは私たちと共にあり、あなたたちと共に援助者はいないのだ。と、それからアブスフィアンはこう言った。戦いは、時には上昇し、時には下降するバケツのようなものです。したがって、この日をバダルの日の復讐と考えてください。そしてあなたたちは、戦場では切断された遺体を見つけるでしょう。私はこれを命令しなかったが、これを知ったとき、私は自分の人々のこの行動を気にしませんでした。そして、来年の当時、バダルで私たちとあなたたちの間で、再び戦争の約束があると、一人のサハビは聖預言者の指導のもとで、よし、これは約束だと答えた。とにかく、これを言ってからアブソフィアンは仲間たちを連れて降りていった。そして、グレーシュ軍がメッカに向けて出発した。オホドの戦いの後、聖預言者がメディナに到着したとき、偽善者とユダヤ人たちは喜び始め、イスラム教徒たちを非難し始め、このように言っていた。つまり、モハンマド、サルラハレウサルムは王国を求めていて、今日まで彼ほどの被害を受けた預言者はいなく、彼自身も負傷し、彼の仲間たちも負傷したのだと、そしてまた、殺されたあなたたちの人々がもし私たちと一緒にいたならば、決して殺されなかっただろうと言っていた。ハズラト・マルはそのようなことを言っていた偽善者たちを殺すように聖預言者に許可を求めたが、聖なる彼は答えた。彼らは、アッラーの他に神はなく、そして私がアッラーよりの人であることを証言しないのですか？つまり、カレマを唱えるのではありませんかと、ハズラト・ウマルは申し上げた。もちろん、これを言うのですが、それと一緒に偽善的なことも言うのだと、ハズラト・ウマルは言った。彼らは、剣を恐れてそれを言うので、彼らのことは明らかになったのです。彼らの本音が現れ、神が彼らの妬みを暴露されたので、彼らは復讐されるべきであり、彼らは罰せられるべきだと、聖預言者は答えた。私はそれを証言する人を殺すことを禁じられたのだと、つまり私はカレマを唱える人を殺すことを禁じられている。この言及はインシャラ次回に続きますが、何人かの亡くなられた方々に言及したいので、今ここで終わりにします。しかし、その前に私は祈るように言いたいのです。先週も私は抑圧されているパレスチナ人のために祈るように言ったのです。停戦は終わったが、歴史によれば、しばらくすると敵は何らかの方法で、何らかの形で、何らかの言い訳によって、これらのパレスチナ人を抑圧の標的にし続ける何らかの理由が現れるのです。神が憐れみをもたらし、パレスチナ人たちにも真の自由を与えてくださいますように、アッラーは彼らに
জীবন ইতাই কত স্থায়ী জীবন কেন্দ্রী ও তরু কত গা দেখিরু চিসে তো সেন সে তো চিকারা ও মত্তে ইরু রিদা তাচিও আতায় মাসিওনি দয়নি আহমাদিয়ানো স্তবিত নতামেনি তকনি পাকিস্তান দে ইউকাৎসুনো হেও তেকিনি নাতে ইরু স্তবিত নতামেনি তাকসা ইনোত্তে কুদাসাই কামি ওয়া কারেরা ও হগোসি মাসিওনি কোচিন তাচিনো চি কেও সাইশো নি গেঙ্কিউ সারে রু নোবা কাদিয়ান নো ফুকু নাজির ইরশাদ নো কুরেশি মোহাম্মদ ফজলুল্লাহ সন্দেশ করে ওয়া শিগাৎসু নিজ উশ্চি নিচি নি নাকু নারি মাস্তা ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন করে নো হাহা ওয়া নো সফু ওয়ো বি চিচি ওয়া নো হাহা কাতো নো ওজি সান নো হযরত মুনশি মেহেরদিন সামওয়া হযরত মসীহ মাউদ নো সাহাবি দে আতে করে ও তোশ তে করে নো কাজু কোনি আহমদিয়ত গা হাইতে কিতা সোশতে করে নো নামায়ে ওয়া মিনারাতুল মসীহ এ নো কিফুশাতা চিনি মো কিসাই সারে তেইমাস জামে ও সুৎসুকে ওষ্টে কারা কুরেশি সামা নিজু সান গোকা গিৎসু কান জামিয়া আহমদিয়া দে নো কেও শি তোষতে সে কুরআন উর্দু গো কারাম নাহব সরফ আরবিয়া গো বুঙ্গা কু না দোনো কামুকু ও ওষিয়ে তেইতা কারে নো সো কিন জোকু কি কাম ওয়া সানজু নানা নেন নানা কা গিৎসু দেশ কামিনো ওকা গে দে কোজিম বা বসিয়ত সে দো নি খাঁ ইয়েইতা সে জোন শাহ ওয়া সুমান হোকা মুসকো ইস্তরি তো মুসুম ইফতারি গা ইমাস কারে নিশ্চুইতে নাজির ইশাত নো মখদুম সাম ওয়া কো নো বিমাস জামিয়া জিদাই দেবা কারে ওয়া তোতে মো শিনসে চুনা সেন সে দে সে তো তাচি তো আই জো বুকাকু ফুরেন্দ্রি দেশতা ইচ্ছুমো তোতে মো সে জিৎসুনি সোস্তে হো শি নো সে শিং ও মোত্তে হাতারাই তেইতা জিকা ও গেন সুশি গাকসে তাচি নিমো মাতা জিকা ও গেন সুস্তে মোরা তেইতা ইন দোনো হতন দোনো সেঙ্কে ও শি তাচি বা কারে নো দেশি দেয়ারি কারে কারা অঙ্কে ও উকে তানু দেশ কারে বা হিজো নি তানজুন না সে শিৎসু দেশতা কত বাবা খাং কেৎসু দে আমারি হানাসানা কাত্তা গা কারে নো ইউ কত বা হিজো নি চিসকি তে কি দে শিক্ষারিস্তা হানাসি দেশতা ইন দোনো ফুকু সদর খুদামুল আহমদিয়া ও স্তমেরু কি কাইমো দেখিতা সঞ্জু ইয়নেম মনো নাগাই আইদা কারেওয়া বদর শিম্বুন নো ফুকু হ্যাঁ সুচো ও স্তমে মিশকাত নো হ্যাঁ সুচো ও স্তমেরু কতম আত্মা কারেবা মাতা ইন্দো নো আহমদিয়ার একশি ইং কাই নো মেম্বা দেমো আরিমাস্তা রুহানি খাজাইন নো কম্পিউটার হান গা ইনসাচু সারে তাতকি কারেবা ইকুৎকা নো কো সে তে কি না মাচি গাই ও মিচকে কারে নো ইয় সে নি ওজিতে সরে রাগা শুসে সারেতা হিজো নি চুই বুকাকু সুবেতে ও মিতে কোসেষ্টেইতা বেচু বেচু নি সুপান সারেতা হজরত মসীহ মাউদ নো ইকুৎকানো হন তকুনি বারাহিনে আহমদিয়া আরিয়া ধরম ইয়া সতবচন নাদো নো সুবেতে নো কোসে ওষ্টে কোরেরানো হন নো নাকাদে হজরত মসীহ মাউদ গা ইং ওষ্টা রিফারেন্স ও মতো নো জো হো গেন ইয়া গ্রন্থ ইয়া বেদা কারা হিজো নি চুই বুকাকু শিরাবে কাকুতাঙ্গো নো হোয়াকু ইয়া হাতসু অন নি চিগাই ও মিচকেতা বাই সরে ও স্তে কিস্তেইতা সুবেতে নো কত দে কাম্পে কিনি ক্যাঙ্কিউ ও ওকোনাও নোয়া কারে নো তকচো দেশতা সস্তে কারে গা আরিয়া ধরম তো সাতবচন দে নো সাংশো ও হিজো নি কিম্বেন নি শিরাবেতে চেকিস্তা কত নিচুইতে কারে বা কো ইত্যেতা সুমারি হজরত মসীহে মাউদ নো কোনো হোঙ্গা হিন্দু কেও তো ইয়া শিখ কেও তো নোতামিনি ত্যাঙ্কিও তস্তে তেজি সারে রেহো নো সুকিও নিতাইস্তে করেরা নো রেহো নো হোম মো হিজো নি জুইও না মনোদে সরেরা ও হিজো নি চুই বুকাকু চেকিসি সোনো সাংশো ও শু সে শুরু বেকি দাত সাইকিন বাতাস্তা চিনিয়তে মঞ্জুর ফোন্ত দে সুপান সারে তা সে কোরআন নো সফটওয়্যার নো জুম্বি নি ওইতে কারেবা সুবারাশি হোশি ও স্থানো দেশ সরেবা বোম্বে নো কাইশা নিস্কুত্তে মোরাত্তা মনোদে কারেবা সোনোতামে নি দাইজি না জাকুয়ারিও হাতাশি সোনো কাইতে ইয়া শুসে তো কেনজেন সানো তামিনি চুজা ও তোবাজু হাতারাইতে ইতা দয়ো নি মঞ্জুর ফন্ত দে হোয়াকু নাশি নো সে কুরআন গা সুপান সারে তা তো ইমা কারে বা হজরত মৌলভী শের আলি সান নি ইয়তে এ ইয়াকু সারে তা সে কুরআন নো সে হন জুম্বি নি স্তমেতে ইতা করে মো হবো জুম্বি গা দেখিতে ইতে ইনশাল্লাহ চিকাই উচিনি দেখিয়া গারিমাস কারে বা করে নো তামিনি তাকসা হাতারাই তানো দেশ দয়ো নি হজরত মীর ইস হাক সান নিয়তে হো ইয়াকু সারে তা মনো গা আত্তে সোনো ইকুৎসুকা নো খান মারি পারা মো কারে গা ইয়ই দেখি তানো দেশ সে কুরআন নো সুপান নি ওইতে তকুনি মঞ্জুর ফোন্ত দে নো সুপান নি ওইতে কারে বা তোতে মো কিম্বেন নি হাতারাই তেইতা কারে নো নাজির ইশাত সামানো বেমাস সুমারি কারে বা বাতাসি নো সেন্সে দে মো আরি গিরি নো অজি দে মো
ありましたが、副官として彼は常に従順の精神と謙虚かつ謙遜に話をしていた。私はあなたの先生であるとか、私は絆によってあなたの目上だと言ったことは決してない。彼の学生たちの中からもまた、こう述べています。つまり、彼が学生時代にジャミアから休暇を取ったことは一切ないと彼はクラスで教えたことがあります。そしてまた、その後ジャミアで教えている間も休んだことは一切ありません。神は個人を許しと憐れみで扱いますように。二番目に言及されるのは、ジャマートの宣教師であるサイヤッド・バシール・ディン・アハマドさんです。彼もカディアンの住人で、神の命令により83歳で亡くなりました。インナ・リッラヒ・ワ・インナ・イラヒ・ラジウン。ハズラト・マシヒ・マウドのサハビであるサイヤッド・ディーンさんの孫でした。崇拝やタハジャド礼拝を遵守し、祈りに頼る単純な性質の人でした。個人はワシヤッ制度にも関与していた。生存者の中で息子3人を残したのです。3人の息子もアンジュマンのオフィスで働いています。次に言及されるのはカディアンの障害奉仕者のバシャラト・アマド・ハイダルさんです。彼はフェーズ・アマド・シャーナさんの息子で、最近71歳で亡くなりました。インナ・リッラヒ・ワ・インナ・イラヒ・ラジウン。個人は、狂犬に噛まれた事件で、ハズラト・マシーヘ・マウドの奇跡になったハズラト・モルビ・アブドル・カリームさんの孫でした。彼は生涯を捧げてカルナタクからカディアンに来た。そしてマドラサ・アーマディアで勉強した後、様々なオフィスで働き、それから彼はリシタナタ部の担当として任命され、それを務めていた。46年間ジャマートに仕えていた。限られた資源にもかかわらず、とても満足して生活を送った。とてもシンプルな生活でした。高い道徳を持ち、気前の良い人でした。個人はワシーヤッ制度に入っていた。妻の他に3人の娘がいて、彼女らに良い教育を与え、彼女らみんなを生涯奉仕者たちと結婚させたのです。次に言及されるのは、ジャマート・アハマディヤ・ペシャワル地区のアミールであるドクター・モハンマド・アリー・カーンさんです。彼は先月67歳で亡くなりました。インナ・リッラヒ・ワ・インナ・イラヒ・ラジウン。彼自身がベアトをしました。彼は言います。私は FSC の学生だった時、自分のおじさんの店に座っていた。そこにとても立派な男がやってきた。彼が帰ったらおじさんは彼に向かって言った。あなたはその人がカディアニであることを知っていますか？カディアニたちはとても良い人だと。彼はこれが私のジャマートへの最初の紹介であったと語ります。それから、医科大学で彼にはアハマディである同級生がいた。彼は彼に聖なるイエスについて尋ねた。つまり、あなたはどう思いますか？彼が生きているか、死んだのか、のどちらを信じていますか？と。そこでラクルさんは答えた。私は彼が死んでいると信じている。と。そこで、アハマディの学生はこの場合、彼に説教するべきだと考えた。とにかく、彼は彼をミッションハウスに連れて行って、ジャマートに紹介した。そこに、宣教師であるバシャラト・バシール・シンディさんがいました。彼はズボンとシャツで彼を見たとき、彼がモルビであるのに、とても現代的な、モルビだと非常に感銘を受けた。とにかく、バシャラト・バシールさんは、ダワトル・アミールを読むために彼に与えた。彼は言います。それを読むと、読み終えた同じ日に、私はアハマディアが真実であると確信した。1973年に、彼はベアトをした。そして、1974年に、ハズラト・カリファトル・マシー・サリスが彼のベアトを容認した。彼がアハマディアになった1974年に暴動も発生し、彼の大学の少年たちは集まって彼をつかみ、アハマディアを否定するように彼に言った。彼はアハマディアであると知られていた。そうでなければあなたを殉教し殺すだろうと。しかし、大学の行政は何もできませんでした。当時、バチャハンの息子のアリハンは大学の学長でした。
彼がそこに来て彼を人々から救い出し、自分の乗り物に乗せて町を出て彼を離した。彼は言います、私はそこから裸足で自分の村にたどり着いた。父親は、あなたは自分自身にも傷つけ、私たちにも不名誉を与えているので、なぜアハマディアを辞め捨てないのですかと言った。彼は、私はアハマディアを辞め捨てることはできないと答えた。とにかく彼は言います、父との争論は続き、状況が悪化したため教育を続けることもできなかった。非常に悪い状況でしたが、私はアハマディアに固執した。ある日、彼のお父さんは言った、見てください、アハマディアを辞め捨ててこの問題を終わらせてくださいと。そこで彼はこう答えた、私にとってこれを終わらせる方法は一つだけです。あなたたちが私に食事を送るとき、それに毒を混ぜてください。したがって私が死んであなたたちの問題が解決されるだろうと。彼は父親に向かってこれを言った、なぜならば私はアハマディアを辞め捨てることはできないからだと。その後、彼の父親は彼にアハマディアを辞めるように決して言わなかった。彼の父親が亡くなったとき、彼は組織に行ったが、ジャナザ礼拝を行わなかった。人々は、それが部族の伝統に反していると言ったり、どんな息子ですか、父親のジャナザ礼拝もしないのだと言ったりして、大きな憎しみを表明したが、彼は、ハズラト・マシーヘ・マウドの方が私にとって誰よりも重要だと言った。同様に、彼の母親が彼をひどく扱いました。彼女は、あなたは私の息子ではないと言って、財産などすべてのものへの彼の相続権を奪った。その後、彼は村へ戻っていかなかったが、自分の母親を援助していた。自分の叔父の家に行っていたので、そこから母親の世話をしていた。財政的な支援もしていた。彼女が亡くなった時も、彼女のジャナザ礼拝をしなかった。同様に、彼は弟の一人をアハマディアに改宗させたので、彼もジャナザ礼拝を行わなかった。その時も人々は、どんな息子たちですかと言って非難したが、彼らは同じく答えた。つまり、ジャマートの名誉に関する限り、これらの人々はハズラト・マシーヘ・マウドを罵るので、私たちはジャナザ礼拝を行うことができないと。彼らは並外れた誇りを示した。彼は27年間陸軍に勤め、中佐として引退した医師でした。引退時に彼は陸軍大統領名誉勲章を授与された。それ以来彼はペシャワルのナシール・ティーチング・ホスピタルで助教授として働き、そして心理学部長をも務めていた。ハズラト・カリファトル・マシー・ラベは彼を32歳の時にサラハド州並びにペシャワル地区とペシャワル・ジャマートのアミールとして任命した。1985年に彼をワクフェ・ジャディードの取締役会に任命し、人生の終わりまでこの地、つまりワクフェ・ジャディードの取締役会のメンバーを務めていた。同様に彼はファズレ・オマル・ファウンデーション、タヘル・ファウンデーション、並びに行人相談委員会のメンバーでもありました。私が語ったように、彼の弟のカーナル・アユーブさんもアハマディアを受け入れ、サラハド州のアミールであるシャムスッディン・ハーンさんの娘と結婚しています。彼の生存者は、妻と息子一人と娘三人がいます。息子はワクフェノに関与していて、最近、ヒューマニティファーストの管理の下で、タンザニアで奉仕しています。彼は述べます。ドクター・モハマド・アリ・カーンさんは、真実さ、正直、無私無欲と誠実さにおいて、特別な独自の立場を持っていた。彼は富、費用、
世俗的な所有物などについて話したことは一切なかった。これは彼のすべての子供たちが述べたものです。あらゆる状況の中で非常に満足して幸せな生活を送ったのです。ペシャワルの最も困難な状況で彼は非常に愛深く、そして神の助けと支援に頼りながらペシャワルのジェマートを指導した。ペシャワルの人々は彼の死に深く悲しんでいます。ヒラファットの非常に強い関係があって、彼の従順も理想的でした。ハズラト・マシヘ・マウドへの愛情と聖預言者への愛好を持ち、神の唯一性のために常にあらゆる犠牲を払う準備ができていて、多くの美徳に恵まれていた。次に言及されるのは、ラブワのモハンマド・ラフィ・カーン・シャハザーダさんです。彼は3月23日に亡くなりました。インナ・リラーヘ・ワ・インナ・イレヘ・ラジオン。彼は82歳でした。個人は、ハズラト・マシヘ・マウドのサハバであるハズラト・ゴラム・ラスール・アワンさんと、アイシャ・パタニさんの孫で、バズルグさんと知られていたハズラト・アブドゥ・サッター・カーンさんのひ孫でした。崇拝に非常に熱心で、若い頃からタハジャド礼拝を遵守していて、宗教への誇りがあって、強い精神力があり、とても純潔な性格を持っていた。最後の病気で呼吸困難にもかかわらず、病院で聖コランを声に出して暗唱していた。彼はしばらくしてアブダビに移動して、アブダビ空軍に入隊したとき、そこで空軍議会のアルモルビはカディアニが殺されるべきものだと言ったら、彼は大きな勇気を持って立ち上がって、私はアハマディです。私を殺してくださいと言ったのです。しかし、とにかく彼はそれからそこで辞任してパキスタンに来ました。ここに来て彼は自分の医療店を開始し、そしてその間ダルラハマッシャルキーラジェキーの区域長をも務めていた。同様に、パシト語対話という MTA プログラムの多かれ少なかれ50のエピソードに参加した。区域のすべての人を大きな思いやりと家父長制で扱っていた。密かに人々を財政的に助けていた。ワシエツ制度に入っていた。妻のほか息子2人と娘4人を残したのです。次に言及されるのは、オーストラリアのアヤーズ・ユヌスさんです。彼は3月24日に、オーストラリアのニューサウスウェールズ州の洪水で亡くなりました。インナ・リッラーヘ・ワ・インナ・イレヘ・ラジウン。非常に献身的なカディムであり、仕事が必要な場合はいつでも私に命令すれば私が立ち会うだろうと彼は会長に言っておいたのです。常に奉仕する準備ができていて、私の家のドアは開いていて、助けが必要な時はいつでも来てくださいと彼はすべての人に言ったのです。すべての人を惜しみなく助けていた。とにかく彼はまだ若く未婚でした。彼が亡くなった時、政府は両親にパキスタンから来るためにビザも発行し、彼は政府高官の面前で埋葬された。次に言及されるのは、ミア・コルバン・ホセンさんの息子のミア・タヒル・エハマドさんです。彼は、ワカラット・マール・サーリス・ラブワの元事務員で、ここのイスラマバードでの私たちのプロジェクトのエンジニアであるイドリース・アハマドさんの父親でした。彼は67歳で亡くなりました。インナ・リッラーヘ・ワ・インナ・イレヒ・ラジウン。地元のジャマートのセクラタリー、タルビエットでした。副会長やザイム・アンサールラとしても奉仕していた。タハジャド礼拝を遵守し、ナフル礼拝を捧げ、定期的に聖コランを暗唱していた。ワシエット制度に入っていた。生存者たちには、妻のほか娘二人と息子三人を残したのです。次に言及されるのは、イギリスのラフィーク・アフタブさんで、
Kareva Faruk Aftab San no Chichiwa deshita. Karemo Sengetsu Sumari Shigatsu ni 63 sai de nakunarimashita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Faruk san wa nobemasu. Watashi no chichi wa oku no bitoku ni megumarete ite, kenkyo de kouki na seishitsu de, totemo shakouteki de akarui kishitsu de hitobito o sonkei shi omotenashi deshita. Kore wa oku no hitobito ga watashi tachi ni denwa shite kore ra no bitoku o shougen shita no desu. Hijou ni kenshin de seijitsu deshita. Kare wa sune ni kodomo tachi ni mo khilafat no 近くにいるように促していた。その結果、子供たちもまたジャマーツに使えています。次に言及されるのは、イギリスのジャミア・アハマディアの教師のミルザ・ナシール・アハマッド・チティマシーさんの妻のザリーナ・アクターさんで、先月亡くなりました。インナ・リッラヒ・ワ・インナ・イライヒ・ラジウン。彼女もサハバの子孫に含まれていて、忍耐強く、 感謝の気持ちを表す人であり、自分の両親や義母や義父のすべてに真実に仕えていた。障害奉仕者である夫と一緒に忠実にそして満足して人生を過ごした。ガナにいた時も非常に悪い経済状況にもかかわらず、彼女は子供たちと一緒に忍耐強く、 感謝の気持ちで生活を過ごし、不平不満を言ったことは一切なかった。個人は、ワシアト制度に入っていた。彼女の一人の息子、メルザ・トキール・アハマドは、障害奉仕者で MTA で働いています。次のジャナザの個人は、ハフィズ・モハマド・アクラムさんで、彼は今月、タヘル・ハート・インスティテュートで、 80歳で亡くなりました。インナ・リッラヒ・ワ・インナ・イライヒ・ラジウン。 彼の家族にハズラト・カリファトル・マシー・アブワル・オートをして、アハマディエットが入ってきた。それから彼の祖父は、ハズラト・マシーヘ・マウドの時代に、書面で忠誠を誓った。手にベートの制約はできなかったが、書面でベートをした。彼の一人の孫、アブドル・カビール・リズワンはここに、イギリスのPHオフィスで、 奉仕しています。彼自身もジャマーツに仕えるために申し出たのです。そして、確認のために彼がフェスラバード地区の元アミールであるモハマド・アハマド・マズハルさんに言ったとき、彼は、あなたは奉仕を移るつもりであるなら、ここで私のところにしてくださいと言った。従って彼はフェスラバードのジャマーツで事務員として一生を過ごし、 常に世俗的に対して宗教を優先した。フェスラバードでは彼は多くの子供たちに聖コランを教えたり暗記させたりすることができた。自分の末っ子にも聖コランを暗記させたのです。次に言及されるのは、チョドリ・ヌール・アハマド・ナセルさんで、彼はこの間82歳で亡くなりました。彼はチョドリ・モハマド・アブドゥッラ・サン・ダルベーシ・カディアンの 長男でした。彼の二人の息子は神のおかげで障害奉仕者であり、一人のマンスール・アハマド・ナセルは私たちのリベリアの学校の校長で、もう一人のマスルール・アハマド・ムザファルは宣教師としてガーナで奉仕しています。この二人の息子もフィールドにいたため、 父親の葬式に出席できなかった。個人は、ワシアト制度に入っていた。次のジャナーザの個人は、ハキーム・オベドゥッラ・ミンハースさんの息子の、マハムード・アハマド・ミンハースさんです。彼は先月、75歳で亡くなりました。インナ・リッラヒ・ワ・インナ・イライヒ・ラジウン。彼の一人の息子の、ラシド・マハムード・ミンハースは、こう述べます。 個人は経験な人であり、多くの美徳を持ち、定期的にタハジャド礼拝を遵守し、ヒラファトを非常に愛し、常に貧乏かつ貧困な人々を助ける準備ができていたのです。彼のこの息子も
গানা দে ফির ধ্বনি ইতামে জানাজা রে হাইনি সুসে কি দেখি না কত্তা দোয়নি মোস্তরি নো মুসকোমো মারেশিয়ানি ইতামে সুসে কি দেখি না কত্তা কামিওয়া কোরেরা সুবেদেন কোজিন্ন কদমতাচিয়া সিনজকু নষ্টতাচিনি নিনতাইয়া তাই কারেরা সুবেতেন কাইকিউ ও তাকামে ইরুশিত আবারে মিদে আচকাই মাসিওনি কিয় রেহাই নো আত কারেরা নো জানাজা রেহাই মো ওকনাই মাস ইনশাআল্লাহ। আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر